アラペコアザラシと申します。信長の野望新生 PK、 難易度は超級、シナリオは三方ヶ原、選択大名は武田、第18回を始めさせていただきます。前回は大垣城に本拠地を移し、機内方面への進行を強めているところで終了となりました。それでは今回どのように進んでいくのか、お時間ございましたらぜひお付き合いをお願いいたします。伊丹城の落城の様子を見ていきましょう。やったぞ。いいんじゃないの、足立さん。いいけど裏切るんだよねこの人。貴殿を主と仰ぎましょう。いやいやいや、去年はもういいから。お、鈴木定優、もちろん受け入れてきますよ。ちょっと待てよ。あ、伊丹城を諦めたか。そしたら我らでいきましょう。本田忠勝、昇龍寺から加藤清正、小野殿ついてこい。1万2000で諦めたっていうことは、これ毛利家かな。毛利家のちょっかいをちょっと怖かったのかな。伊賀上野から武田勝頼、城攻めよ。そして日野城から山形正景も出していきましょう。城を取りに行く。で、あとこの高取城を落とすために内藤さん、どうかご命令を。向かわせて、心せねば。で、清洲城から正幸、少し工夫を加えますか。もう神経動かさなくていいでしょう。続きなさい。で、岡部元信、あ、そうか、信玄大垣城だから近いからいいじゃん。動かしていきましょう。これより城を攻め、これでいいんじゃないか。これで織田ももう終わりでしょう。ずるいよなんでよ、ずるくない。早々に奪ってくれる。はいはい、政策今できるお金がないって。さあ行くぞ。ちょっと北条とは結んでいきましょう。もう結ぶ北条と。上杉と喧嘩しようとしてる北条と。でも結んでた方が楽しいな。勝った方と戦うっていうのも手ですね。話を聞こうか。そしたら親善もしていきましょう。分かり申した。お金がないけど援国投与やる必要ある。ちょっとやめとこうかな。2000はちょっとな。今お金がなさすぎるからな。港建設ならまだそうともかく、ちょっと。で、ここがこの2部隊やばいっすね。加藤清正下がりましょう。いや、2部隊とも下がろう。城へと戻らん。で、武田勝頼が向かってる。この城は我らが落とす。お、これは勝てそうだ。強行で一気に落としましょう。落としてみよし、伊丹城もダッシュしましたと。いや、でも八神城ね、八神城いけるかな。八神城狙ってみるか。ただこれでがっつり毛利と戦うことになるな。あとは、お、寝返りしか出てますね。上斎蔵、波多野さん、優秀な方たちですね。思いつきましたぞ。で、あとは高取城を落とせば信長の勢力は滅亡ということになりますね。なので伊丹城を任せるのはちょっとな。ちょっと本願寺吸収したいな。毛利の盾
毛利との盾にちょうどいいですけどね。では進めていきましょう。滝野さん優秀な方ですね。いやー、ただ馬術持ちが、もう馬術持ち諦めた方がいいのか。カニサイズも菊持ちだしな。沢山城から雪高出していきましょう。矢上城で、あとは出せるところ、近場では亀山の土屋さんかな。これでいけるでしょう。では進めていきましょう。もう甲状腺もできるだけの力が残ってないですね。いや、もう野戦なんかしないですよ。よろしいですか。本願寺賢領援軍要請三木城。よかろう、認めよう。うん、ちょっと待て、 5800？ なんでこんなに兵力いるんだ。あー、国衆か、もしかして松永久秀だからか。あ、そうか、松永家がいるじゃん。こいつら滅ぼそう。松永家滅ぼそう。松永家滅ぼすために岩村城から筒井、金山からは茂山で、飯田城も行けますよね。飯田城から筒井、木曽福島からも筒井で、犬山城、犬山城から茂山、あともう一つ名古屋城から出していけば十分でしょう。まあ3部隊ずつだけど、これで十分でしょう。松永家ですからね、なんせ相手は。城攻めを始めよう。大丈夫だよね、倒せるよね。マップ戦闘する必要ないよね、このまま倒せば倒せるでしょう。確かにひねり潰しましたね。でも結構減らされたな。2万ぐらいいたはずなのに。城攻めを始めます。全選択で強行してますね。鷹取硬いな。恩に来ます。おい、矢上城陥落です。投票していきましょう。断らせていただく。いやいやいや、もういいです、いいです、解放しましょう。何を考えておる。いや、ちょっと様子見ようかな。あー、毛利は黒以上を落とせない可能性があると。このまま、このまま黒以上いっちゃうか。城を落としてみせる。いけるでしょう。で、毛利も倒した上で、とりあえず矢上城で待機させよう。で、ちょっと様子見ましょう。で、毛利が倒せなければ黒以上にそのまま突っ込みましょう。よろしいですか。お、本願寺賢領援軍小髄城、認めよう。まあ向かわせましょう。あー、これどうする。黒以上落とされるね。武将は誰がいる。赤井直政ぐらいか、まともなの。無理をしてまで手に入れる必要はないな。あんまり毛利と戦いたくないんですよね。マップせ、あの、要は威風が届きやすい土地と、土地の勢力と戦いたいんですよ。その方が一気に城を落とせますからね。となるとやっぱり関東なんだよな。それからやっぱ畿内なんですよね。中国地方は山が多くてね、あんまり威風届かないんですよね。話とは何ですか。
心中してんだからダメかな、従属させられないのかな、従属じゃなくて吸収できないのかなって思っちゃいますけどね。兵糧がないな、信玄も兵糧はない。ちょっと騎乗させよう。いかに動かすか。鳥羽城から83日行けるかな。高取城行きましょう。で大河内里見さん高取出していきましょう。であとは長島城真田さん出しましょう。あともう一つの城鳴海城一条さん高取城向かわせましょう。ちょっとね早めに倒したいところでしたけど、やばいやばい、これは壊滅する、壊滅しないで信玄、壊滅しなかったね。ギリギリだったね今ね。内藤さんもちょっと騎乗させましょう。城へ戻ります。この城は我らが落とす。ギリギリ落とせるかな。騎乗させましょう。城を攻めよう。強行です。行け。城を囲め。落とす。よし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 、ようやく高取城、これにて長きにわたる織田との戦い終結でございます。我が手に落ちた。いやーやっぱの冬姫切っちゃったから信長が、ああ織田家が仲間になってくれない。武田信虎とかダメですね。まあこの方々たちはねちょっとねもったいない方もいますが、初段ですね。もちろん騎乗してもらいましょう。お指図を頂戴したく。で高取城、あら優秀な方が側近として侍大将クラスでスタートしてないですね。ちょっとこれは厳しいな。ちょっと領主クラススタートか。足軽大将では明智光秀いますね。ちょっとこちら任じていきましょう。マジか、伊丹城とかもそしたら中途半端な武将しかいないですね。和田さんで側近に木下秀吉つけるか。で八神城もうわー能力が、足利義昭なんてこれ裏切るだろうよ。でもまともな能力値のやつがいない。まあ、でもうわーこれは厳しい。滝川一益無理やり能力ドーピングしてるって感じですよね。丹羽長秀感謝いたす。とりあえずこんなところかな。無理やり能力値上げてるな。あと自動任命していきましょう。とりあえずこんなもんでいいでしょう。論功行賞していきましょう。妖怪の喜びぞ。で治療付与はもういいでしょう。であとはこちら松永久秀を落とすと。落とすのはいいけど誰もいないじゃん任せられる人が。うわー松永久秀とか投稿してくれたら侍大将スタートだろうな。そうじゃないと本当に任せる人がいないぞ。松随城はそりゃ無理。ん？どういうこと？松随城だよね。あれ松随城今なんて言った？防衛軍が壊滅。壊滅はいいけど、うわこれやめてほしいな。動揺状態になるのか。そりゃそうだよね。軍が壊滅ってことだもんな。
まあでもとりあえず四季山と筒井落として、長宗壁だってこんな中途半端な軍しか持ってないんだと毛利に押されるでしょう。とりあえず筒井と四季山早く落としたいですね。ちょっと進めていきましょう。戦になるか、投与できる方していきましょう。もう戦は勝てるでしょう。よろしいですか、ね、本願寺剣の三木山。まあいいけどさ、防衛隊がさ、嬉しきことよ。結局相筒以上陥落と投与していきましょう。貴君にはお使いできません。全開放です。感謝いたします。まあ帰るのはいいけど任せられる人がいないんだよな。あー、戦闘員使う川綱さん、川原さん使うか。感謝いたす。で領主最大と、足軽大将は大した人がもういないですね。稲葉一徹とか向かわせるか。お前の喜びにござる。細川忠興、うん、これでオール75へ。片付けない。まあこれでいいかな。あと四季山、四季山も落としたい。我が部を示す時が来た。よし、四季山も落ちますね。はい、四季山陥落。これにて松永家も滅亡です。これで織田の同盟勢力は完全に終わりましたね。柳生さんが味方になってくれるので所在いたしましょう。はないわい。お、松永久秀が侍大将スタートなので、当然四季山は久秀にお任せしましょう。ありがたき幸せ、ありがたく存じ、かたじけない。回復さんもつけようかな。この二人つけるのちょっともったいないな。お、士官受け入れていきましょう。で任命で代官、まだ組頭か。荒木村重は賀門さん、ありがたき幸せ、大谷義継、ありがたき幸せ、で山中鹿之助もまだ組頭か。海北さんは堀秀政と変えていって、山内和豊もまだ組頭、池田輝政は足軽大将まで行ったので竹中半兵衛に切り替えていきましょう。で騎乗と、早々に戻るぞ。で城下施設城一覧で伊丹城が委任と、で委任と、鷹取も委任していきましょう。で筒井城が委任と、で四季山も委任していきましょう。でこちら毛利が攻め込んできてるっていうところですね。さてそれでは本願寺と毛利、まあ毛利じゃないですね、本願寺を守るためにもちょっとね、軍勢をバラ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 援軍出されるとこうやって動揺状態壊滅しちゃうとなってしまうので、このまんまちょっと黒い城攻めよう。城攻めよう。であとはどうなるかってところですね。では進めていきましょう。阿波屋さん、忠節を尽くします。荒木元清さん、おお馬術持ちですね。ちょっと育てようかな。能力値はちょっと弱いですけどね。これより中勤に励みます。いや特に教練はどうでもいいです。今少しよろしい。北条家の信用100、やっぱり北条とね城攻めじゃ、一気に強行でいきましょう。兵糧がないですからね。これは一気に落とせそうですね。我が部を示す時、よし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 。
城を制したぞ。はい、黒井城一気に陥落です。で、黒井城をお任せする方は松永久光さんに任せようかな。あとまともな人いないもんな、あんまり。木村さんとかでもいいですけどね。松永さんにお任せしましょう。お前の喜びにござる。で、足軽大将はああでも充実してないな。でも海北さんお任せしよう。強烈至極に存ずる。とりあえずこれでいいか。これでいいですね。60超えてますからね。で、黒井城の委任していきましょう。いかがだったでしょうか。ついに宿敵織田家を滅ぼした武田家。しかしね、織田家をね吸収したから、まあ足軽大将クラスはね結構人材が充実してきたかなと思ったんですけれども、まあすぐにね織田家との、まあ、戦闘に我ら武田家入ったっていう側面もあって、多分織田の武将の勲功が溜まってなかったので、まあ吸収した後もまあ、組頭スタートがほとんどなんじゃないかなっていったところが予想されますね。なのでちょっと残念ですが、まあ、吸収した旨味がね、出てくるのは今後になるかと思います。それでは今回はこれにて終了とさせていただきます。また次回お時間ございましたら、ぜひお付き合いをお願いいたします。